どうも、エルザです。それでは RE2 やっていきたいと思います。バイオハザードだね。レオン編やっていくんですが、相変わらず弾が足りないという状況なんでね。どうだったっけ、アイテム。アイテムをね、覚えきってないっていうね。調合したハーバーたくさんにあるけどって感じか。プラグはほっといておいて、ちょっと地下の方に進んでいきますか。特に相手持ちじゃないよね、こっちはね。さあ、こっちじゃない、反対。あれ、じゃあここだよ。あれ、こっちだっけ。落ちてきたね。あれ、こんなもんだったっけ。めちゃくちゃ前回からの記憶があやふやな感じに。さあ、あいつ起きなかったんだよね、前回ね。クレア編の時はね。まあ、レオンは知らない情報だけど。あ、はいはいはい。どうせここ。一応いけるか。さあさあさあ。先に仕留めとくか。よし。で、ここに書いてある。2、10、2、8。1、2。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12の1、2、3、4、5、6、7、8。でもなんかあれだね、1個ずつ数えていくとバカっぽさがバカっぽさがめっちゃ出てくるね。さあ、これでショットガンの精度が上がるんじゃないかなと。あとね、前回の流れからで言うと、アイテムの最低3つか4つ開けとかないと、多分、いかんだよね。お。なんか変な音しね。書き置きあるんだ。私はこれからある場所に向かう途中で出会った女の子。救うため、彼女はとても危険な状態の、放っておけない、レオンを先に進んでということで。ゲートカーへの乗車にはリストタグが必要です。乗る必要なしと。置き手紙あったんだね。これは使うでしょう。ナイフ保険として、銃こんないるまあまあ使い切らないことの方が多いからな。はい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 、ちょっと懐かしい。ダブルショットしたところか、マグナム手に入って。君か。はい、で多分あと一人いるはず。やっぱいるよね。よし。で、グリーンハーブもある。やらしいね。ここで回復手に入れるって。よし。よし、気が済んだ気が済んだもちょっとおかしな話ではあるんだけど。はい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 、まずこれ使って、さあさあ、まあね、今回はね、はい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 、懐かしい、はいはいはい、この最悪なルートね。
鍵ゲッチュしたとしてよ、何もねアイテムがね、あれドパって出てくるやつだね。ハーブを一回処分するか。はあ、はあははあ、反対側しか行けないのか。なるほどね。とりあえずこの先行くのは間違いないから、どうしよっかな。先に鍵使い切って、で、戻ってこようか。多分そっちの方が何かと良さそう。どうしよっかな。マグナム3発でしょ。弾が手に入らない限りは、持っててもなーっていう感じがするしね。ちょいっと戻ろう。いやー、まだ前回みたいにはね、襲われまくってないからね、まだメンタルは安定してる。さあ曲がって、あ、いけないいけない。マグナム、預けて回復薬ある1個あれば十分だねと思いたい。1個で足りると信じてだよね。ここそうなんだよね、多分ぐるって回って降りてまたこっちに行かないとダメな気がするんだよね。ナイフだっけ。さあどうなることやら。実際どうやって前回ここに来たかちょっと覚えてないからね。あ、へ、そこをまだ開けなければ襲われることはないから。グレネードでここ開けて、あ、これで上に戻れるんだったね。よし、どうせ出てくるしなあいつ。めっちゃ暴れてるね。はいはい、はいはい、よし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 、あぶだ。君ちょっと邪魔だね。おお、一応潜るんだね。まあまあいいやいいや、まあ、とりあえず今水路の鍵ゲットしてるから戻ってきた。あ、いやいや、そこだもんね、さっきいた場所はね。よしよし。いやー、にしても気持ち悪い相変わらずやつは何回見ても気持ち悪いな。で、ここいない。あれ、これやっぱ回ってきただけか。回ってきただけだね。あれ、どこなんだ。そしたら、あ、やっぱ回ってきただけだ。ただいま、あれ、あ、じゃあやっぱこっちか。あの水路どうやって行ったんだっけ。やばいな、全然。この上層ね、ここに行きたいのよ。左ここ通れないしね。あ、はいはい、はははははは、はよし、じゃあちょっと2周目いやー、こっちやね。6発かー、ショットガンの弾。左に行かず、まっすぐね。あ、強化薬局。そっか。えいー。
こっち、いや、ナイフ渡したね、今ね。あー、ダメか。あー、ちょっと狭くて通れないんだよな。いけないね。当たるか。いやー、弾足んねえぞこれ。うわー、マジか。いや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 、それちょっとなくない？弾の数的にも。どうせ出てくるんでしょ。うおー、マジで。いやー、でも出てくるか。うわー、しかもハサミ打ち食らってるし。いや、きついきついきついって、それはきついっていくらなんでも。いやー、はめられたな。やっぱクレアの方が武器が強いな。ここにはないか。はい、上。あー、だった、だった。よし。で、フィルムゲットの。ゲット。そこ開けるとなんか来てたから、ゲットして。これでアイテム終わりだね。いるな、待ってるな。あ、やっぱダメ。あー、そうなるか。さあ、なんかエグザイルみたいな動きしてたな。おお、来た来た来た。で、次、君が。よし。真っ白やな、顔が。相変わらず。そうだね、ナイフがないんだよな。これが。あー、あっちに繋がる道だね。ゾンビが増えてるのか。なるほど。はい、刺して。あとは、あれ？これだけだったっけ？あ、これだけか！いや、全然配置違うね。ショットガンの弾。マグナム。ショットガン。そうすると、全部リロードできるんだよね。あー、どうしよっかな。ここないか。で、下が多分、開ける場所があったよね。開けれなかったっけ？あ、いや、ここか。ここが来た場所か。上上がって。いやー、でもどうしよっかなー。ナイフも使ったし、ね、スタンガンも使ってしまった、スタンガンって。いやー、ボム系も全部ね、使ってしまったし、どうしようもねえな。組み合わせ。これがあれだね。パスワードだよね。で、ここからは、アイテムは来た。そうだね。ちょっと通路開けますか。いやー。
フィルムが一つ。ああ、鍵はもういらない。いやー、まずどうしよっかね。やっぱ弾不足なってくるね。おお、懐かしいの。あれ、でもここ戻ってきたところでなんだよな。なんかフィルムにヒントとかあるのかな。とりあえず直しておきたいな。いや、どうしよう。まあ弾もちょっと作るか。ガンパウダーあったっけ。あったらあったり助かるんだけど。さあ早く。ああ、やっぱあのでも奥行かないとダメか。これ預ける、3発。あ、やっぱないか。調合したハーブ入れといて。預けて、こうだね。これ使う？多分使わないよね。今のところね。だからこうでいいか。これも。ああ、どうだろうな。それだったら、まだ弾がある。こっちの方がいいかな。一旦セーブしとこう。違う、こっちでいいや。いやー、でもなんかグレネード系欲しいね。ダイソーを剥げば多分ダメージが通るようになるからまだいいんだけど、外装とかそれどころの話じゃねえもんな。いや、スパークショットとか出るのかな。あれ結構すごかったよね、前回ね。あー、でもここか。ここ回収するために開けた感じになるのかな。ところで僕、USB 手に入れるのが早すぎるのか。多分、序盤で手に入れれるものじゃないんだろうね。ドングルキーね。さあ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 。無事、いけるのか。あれ？そういえば、アイテム、これか。プラグソケ。ああ、やっぱこれだね。で、そもそもここを通るかっていう話になるんだよね。ああ、なるほど。ここに来るとアイテムが落ちているらしいか。いや、ただ戻ってきただけだね。うん、引き返して下水道の方行っちゃいますか。一応アイテム、うん、5枠あれね。 OKOK。 それじゃあ戻って、で、もうゾンビ地帯行きますか。あ、そっか、こっから行かないといけないのか。それはきついな。あ、よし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 。知らん知らん。あー、右側いるね。よしよし。あいつがさっき合流してきたのか。よし。よし。
このついでに。あ、行かない、行けるやろ、行けると信じて。セーブせずともここは行けると信じて行きますか。はあ、行ける気しねえ。全然行ける気がしないんだよな。ういこっから一回グロが出て挟むね。やっぱね、撃てないんだよな。ヒーいやーってね。何が起きたんだ。いやー、アイテムはこれだけだったかな。そうっぽいね。これだけっぽいね。さて、まったく最悪の光景だ。本当だよ。しかも今回ナイフとかないからね。さあどうなる、さあどうなる。動いてる。前回あんま気にしなかったけど、アイテム落ちてないよね。アイテム、あーいるね。一応先生かまして、うわ後ろから、やべえやばいやばい、なんでお前、おーおー、あ、うん、潜っとけ、やべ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 、危ねえ危ねえ、で、てめえてめえはゆるさん、どうしよっかな。上がってくることはないと思うんだけど、まあ、上がってきたときにダメだよね。おお、で、起きるね。よし。ああ、なんとか切り抜けた。さ。これで、さっきのエリアできればアイテム回収したいんだけど、やっぱさすがに無理っぽいな。グリーン2つあるから。前回は持っていけるか。お、あった。あ、そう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 。そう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 。君だよ、君。前回ビビらせてくれた。よし。よし。ちょっとね、クレア編の時の恨みを先に晴らさんとね。プラグ、そこが、か。さあ、まずは。これがルーク。で、クイーン、閉まる。で、これ、特に開かない。もう完全回復。まあでもこれタイラントが出てこないだけね。ほんとマシ。でここが美食か。なんか全然クリア編と違うものがあるね。あれは欲しいぞ。これがキング。ここはなし。降りて。おお。マジか、マジか。やっぱちょっと配置違うんだね。よし。で。よし、オッケー。そこを通るためには。いやー、やっぱ、いるか。裏ルート、難しくね？化学燃料火炎放射器。おー、R に押してるな、炎を発射する。
ターゲットに炎を当て続けることでより大きく炎上させることができる。あれ？これってさ、あれに有効じゃね？研究室の。ってことだよね。あ、開けて。あ、はいはい。そこ取ってない。2つ回収しないといけないんだよね。クイーン、やっぱこれ取らないとダメか。で、あ、俺そこの取ってね。とりあえずつけとこう。で、違うね。キングだもんね。で、キングを回収して。だよね。1、2。あーは。取りすぎたか。いや、こういう謎解きが一番めんどくさいんだよな。こっちか。こっち裏は。あれ？これどっか1本刺してるの忘れてる？前回何も考えずにやってたんだけど意外と忘れてしまってるね。で、上がいけないから、あー、若干謎解きが変わってんのか。で、いや、前よりちょっと難しくなってるんだね。で、刺して。これで。だよね。最後の一つだね。よしよしよし。で、OK。1、2、3。そうだね。よしよし。3つ手に入れれば OK か。ルーク、クイーン、キング、入手。ルーク、クイーン、キング。よし、OK。あとは。だよね。結局戻らないといけないんだよね。結局だよ、結局。いやー、出てこないかな。マジで出てこねえかな。ダメージ一発もらう前提で行かないとダメだよね、こうなってくるとね。火炎放射器を使いたいっちゃ使いたいんだけど、もう行こう。やべやべやべ、そこはさすがに見えない。よしよしよし、ちょうど脇を通っていくのがコツか。あー、また厄介な。よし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 、ウィー待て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 、危な危な。おお、ちょっと待った。落ちろ。いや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 、出てき方。
いやー、一つ空いてしまった。いやだねー、出てき方がやらしい感じ。どうせこれまた降りた出てくるんでしょ。ほらほらほら、よし。ほんとこの野郎だよ。何回これ繰り返せばいいの。よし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 、もう弾がない。いやー危ねかった。弾使いすぎだって。だからいやマジでたまらん。で、今さ、ピンって思い出したんだけどさ、僕の記憶が正しければ、この先ボスいたよね。そういえば。弾足りるかな。やばいね。絶対足りないね。まあ戻ってきた。これ3つどうせ預けるしな。前回した時がどうだったっけ。とりあえず一回見直そう。ではね、馬か。ルークはナイトの隣でクイーンと向かい合わない。キングはクイーンと隣接せずナイトの正面で最も恥だ。恥ね、キングは。ケースの枠間違っている。ん？ナイトはあそこじゃね。ナイトが違うか。ナイトだけ。ナイト。これが違うんだね。ナイトね。これ戻るか。で、これが。あ、違う違う違う。調べて。よいしょ。前がここに置いて、で、確か、なんかルークを頼む。これはちょっと後にして、これはつけるね。真ん中、クイーンを。ここが、いや、でもクイーン、キングとはね、隣合わないって書いてあるね。ってなると、こっちか。ないと、で、どっち、こっちキングかな。キング、いや。よいしょ、よいしょ、こっちキングにしてみよう。キングが近かったような気がする。さあ、どうでしょう。違うか。となるとここがキング来るのかな。やっぱこっちビショップなってるね。反対側じゃないってなってるし、多分こうかな。いや違うね。あれ違うのか。クイーンね。これは違うか。まあ調べてほしい。やらないとね。ループ反応なし。ってなるとここなんだ。まだここ入れてなかったよね。ルーク入れてない。まあ、あまりに入れてみますか。お、開いた。よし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 。んじゃ、一旦セーブだね。あともう少し。あ、そうだった。エイダ助けに来てたんだった。全く忘れてた。そうだそうだ。俺、何しに来てたんだろうと思ったら、エイダだったね。いやー、やっぱ。普通に忘れてたな。さあ、いやーでも今回最初にグレネード使ったのは痛いなー。でさ、このここよ、ここ通って抜けてだけど、アイテムあるね。よし、さすがに火炎放射器はもったいないなー思ってね。これだけか。
まだ動かない。さあ、懐かしの。先にアイテム取って、あ、回復こんだけあればね、大丈夫でしょう。こんだけあってもな、懐かしのね、クレーンゲームでしょ、今からやるの。ここ。電源取ったね。さあ問題は分かってるぞ。ほらね、来た。痛い。あ、ダメージは入ってないから、どうせここ角待ちしよう。おおおお、しまった、また。よし、意外と大丈夫そうだね。待とう。いてダメか、ダメか、許してくれんか。あ、はい、ダメか。しゃあねえな。いや、燃える。意外とアンチかなと。よし、横を抜けていくぞ。はい、お邪魔。よし、お邪魔した、お邪魔しました。もう後ろは見ない、後ろを見てもいいことはなかった。いやー、よし。はい、ゲームスタート。よし、これ大丈夫かな、体力的に。いや、その武器ではない。うい、嘘でしょ。 いやー、刺すしかないよね、そうなるとね。さあ、もう無駄に使ってしまった。うーん、きついねー。ちょっと待った、あるじゃん、ここにも弾。さあ、一発。まだ。よしよし。本当だよ。じっとしててくれ。これ使う。でも弾ないんだよな。次。よし。さあ、あと一回。はい。横ですね。いやー、怖い。ういー、ドーンと。そうだね。で、前を通りの。いやー、当たるのかー。かけ。こっち来い、こっち来い。いやー、危ねーって。さあ、もう落ちてくれ。いやー、よかったー。
いやー最後めっちゃ賭けだったけど意外とどうにかなったね。あー疲れた。これでお別れだといいが。いやまだいるんですよ。また出てくるんすあいつは。もうねえ今更弾見つけるっていうね。しかもまでなんかこんなもんアイテムよし。弾が寂しい。3発1発火炎放射器400と。いやいやなかなかね、クレアの時と違って結構衝撃的な感じだったけど、まあまあまあだいぶ操作には慣れた感じだね。いや危なかった。マジでどこにいる。こっちよエイダ。心配したぞ。自分じゃ抜けない。俺だって無理だ。やってこれじゃ歩けないわ。分かった。こらえろよ。じっとして。自分でやれる。いいから楽にして。それでこれからどうする？あなたは逃げて。逃げられるうちに。君を置いていけない。こんな状態で。思ってた以上に状況が厳しいのよ。そう簡単に引くかよ。今度は俺が君を守る。そこまで張り合うわけ。捕まって。調子に乗らないで。助けようとしただけだろ。気をつけて。助けたいならネストへ行きましょう。ネスト？アンブレラの研究所、この下にある。アネットが言ってた。ウイルスのサンプルがあるって。どう？付き合う？他に予定もないしね。行くわよ。やることがいっぱい。了解。さあ、という感じで、だいぶね、うん、Aだと打ち解けた感じにはなりますが、このリストタグがあれば動かせる。いいね。どこでそれを？借りたの。とにかく、あと少しよ。そう、まあクレアと一緒でケーブルカーにはやっぱ乗るんだね。どっちともボロボロやけど。いやどうしよっかな。Aさん、弾くれません？弾くれませんか？僕が集めた弾を。都合か。結構よ。子供じゃないんだから。まあとりあえずあっちだね。肩の具合は？見た目より痛い。二人揃って顔を片足入れてる。レオンの場合は片腕やけんね。さあ、ケーブルカーがこれで動くと。ってことはリストタグはもらう感じになるのかな。あれで目的地を決めます。ちょっと待った。ちょっと待った。ないか？ないか？あ、書類だけか。納品書。うん、納品書だけ。そうか、たまわなかったな。じゃ、乗りますか。どうせこれ見たらね、戻ってこれませんとかね。この先は片道切符。覚悟はいい？あ、もうしてます。もうしちゃってます。こちらはネスト直通です。到着までしばらくお待ちください。まあ一応クレア編とルートは似てるんだね。俺は許せない。アンブレラに乗り込んで一刻も早く処罰すべきだ。そうね。でもあなたは
正式に任命されてない。これは FBI の仕事。 G ウイルスが手に入ったら私がやるわ。ねえ、私を信じる？そっちは？もちろん。出なきゃあなたは死んでる。そうか。あなたの助けがいるの。今こそね。 G ウイルスをお願い。こんな悲劇は二度と繰り返したくないの。エイダ、弱気になるな。もちろん俺も手を貸す。レオ、私を見て。まともに動けない。あなたが最後の希望なの。お願い。君を置いてけない。もし襲われたらどうする？平気よ。私なら大丈夫。見届けたいの。事件の結末を。それからあなたのことも。まもなくネストに到着します。行って。お願い、時間がないの。持って行って。わかった。レオン、頼んだわよ。いやいやいや、いろいろ突っ込みたいところあるんやけど。いやいやいや、あんな口止めの仕方したら惚れてまうやろ。いかんやろ。ちょっとレオンさん、クレアというものがありながら。そうか。いや、大人はわかりませんな。さあ、とりあえずセーブポイント探して、そこまで行きますかね。やっぱポカーンってなるよね。えってちょっと思って、音声来てたから多分声入ってないんだろうけど、いやあれはえってなるよね。僕が知ってクレア編で見てたレオンのイメージがね、一気に崩れていく感じが。隔壁が完全に解放されるまでしばらくお待ちください。隔壁が完全に解放されるまでしばらくお待ちください。さあ、早く早く。で、僕が知ってるネストだったら、やっぱいないか、シェリー。アイテム先に取れるものを取って、セーブポイントに行こう。さあ、マップゲッチュー。いやー、多分ね、今回はこのマップ省略できるんでね。あ、これね。はいはい。はいはいはい。よし、じゃあ、セーブしましょう。違う違う。よし。はい。ということで、今回はここまでとなります。まあ、なんとか、ボス倒して、順調にって感じですね。うまくいけばこの回、次回だね。次回でクリアできるといいなと思いますが、まあまあ、そこは楽しみながらやっていきたいと思います。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。ライブ見てる方はこのまま引き続きしていきます。動画を見てる方は今回はここまで。チャンネル登録、高評価もぜひよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃ、またな。